クレバです。本人です。10月14日水曜日14時20分です。昨日10月13日火曜日の夜9時8分にクレバニューシングルタンポポフィーチャリングゾーン。これ発表になりました。その中の歌詞にもある通り、伝えなくちゃ伝わらないということで、その曲のサンプルネタと、そこからどうやって作ったのかというのを簡単に話してみようかなと思います。今これは MacBook Pro の内蔵マイクであえて撮ってます。音悪くというか、すぐ撮りたかったんで、MacBook Pro の内蔵マイクで撮ってます。早速行きましょう。この曲は Ableton Live で作りました。で、これが元ネタなんですけど、一回聴いてみましょうか。これが元ネタで、で、これをですね、ここ、テンポをまず5上げて、さらに、ここですね、スライス、これはビートの8分の1の長さで切ると、こういう感じになりますね。この線の部分が、このサンプル切ったところで、まず最初、速さは普通のまま聞いてみましょうか。こういう感じですね。今こうサンプル押してるとプレイしてるところが画面に出てると思いますけども、でこれをプラスピッチプラス5にして、まあブチブチ言わないようにちょっとフェードインフェードアウト書いたりしてますけど、あとは特に何もやってないです。でこれをプラス5にするとこになります。こうなんですけど、これを引き換えて作ったのがそのメインになってるフレーズですね。今再生すればどこを弾いてるかが分かるようになると思うんで、それでちょっとチェックしてみてください。こういう感じですね。ちょっと間が欲しかったからこう飛ばしに演奏してるのが分かると思いますけど、最後のとことかはちょっと連打から一回戻るみたいな、こんな感じですね。で、これがメインで、で、ラップしている部分、バース部分って呼んでますけど、バース部分は同じものをもう一回こう用意してあって、で、こっちは、まあ、ものは同じなんですけど、ちょっとフィルターがかかったような音になってるんですよね。で、このフィルターはちなみに、これですね。この RC20 のプリセットのバイナルのこのノイズ外して、で、ここっすね。前回だと、このぐらいフィルターかかっちゃってるんですけど、まあ、ここのマグニチュードで、まあ、ミキサー的な使い方ができるから、これでまあ 41% ぐらい。これラップが乗るところはちょっとフィルターで抑えてっていう感じにしてあります。それが、ニューシングルのタンポポ。これが元ネタです。で、それで作るとこういう曲になります。こんな感じです。ピース。伝えなくちゃ伝わらない。聴いてみてください。